で、久我優馬、彼はそれをサポートするためがことが自分のね、新たな目標というふうにねして動いてるわけですね。はい。で、まあいろんなドラマが繰り上げられるんですけど、まあとにかくですね、これ僕ゲームとかやんないからわかんないですけど、これゲームとかのなんかパーティーとか設定とかストーリーとかそういったものも参考してるのかもしれないんですけど、ちょっとわかんないですけど、あまりにもですね、設定がすごくいいんですよね。設定とプロット、あと伏線とかですね、がすごいんですよ。ヘッターナーって言ったらですけど、漫画はですね、伏線が結構めちゃくちゃですね。で、それは仕方ないって話以前したかもしれないですけど、それはなぜかというと、週刊、あるいは月刊でもそうなんですけど、で、話を、作るにあたってですね、その未来、例えば連載始まりました、第1回。で、1年後っていうのは、わかんないんですよ、作者自身も。細かいところまでは特に。もちろん設定もしているんですけども、瞬間少年ジャンプで言えばランキングがありますんで、そのランキングで打ち切りということもあるわけですね。人気がなければね。ワンピースとかそのナルトみたいにそのずっと人気あるものだったらいいんですけど、まあ、打ち切りがあるわけですよね。で、打ち切りがあるのに、そんな先のことまで考えられないということもあるし、あと書いていくうちに、まあ、主人公がですね、キャラクターの力を持ってですね、ストーリーを引っ張っていくっていう、まあ、本当に作者でもですね、分かり得ないですね、展開になっていくみたいなことはよくあるわけですけども、そういったことになるし、あまりですね、伏線ってね、すごく難しいんですよね。だから伏線、例えば北斗の拳とか、筋肉マンとか、とにかくもう伏線が破綻してるというかですね、もうそういうのがありましたよね、過去ね。で、それは別にどんな世界、どんなジャンルの漫画でもあります。これはありますね。ガンツもそうだし、まあ、僕前ガンツの話したと思うんですけど、ガンツで、最初にというかまあ、攻めてきてたその聖人ですか、やっつけていって、置こうとしてたそのポイントを稼ぐ対象物であったその聖人をですね、やっつけたと。で、彼らはなんで僕たちは普通に生きていたのに急に襲ってくるんだっていうっていうことがあったし、あと何人か目の聖人でその聖人の中の世界から飛び出て主人公たちの学校に襲いに来てた彼らも最後に警察に撃たれて やられる時にですね、すごい寂しそうななんかふっとしたですね苦笑いみたいな顔をして何なんだっていうのがありました。あれは要はその人類が、自分たちの正義でもってですね、それ以外のものを排除するっていうことに対して、そうじゃない彼ら聖人だったら聖人の彼らの正義もあるんだと。どっちも正義を持ってるんだと。どっちも自分らの言い分と論理があって正しいんだっていうことをやってるので、人間が全て正しいとは限らないってことを多分言おうとしてたと思うんですけど、途中最後の方になって、成人たちは地球を、自分たちの、まあ、住処としてですね、まあ、支配というかね、するためにですね、実はいろんな成人が狙ってた、攻めてきてたんだ、狙ってきてたんだっていう、なんか設定になってたんで、あれあれやと思ったんですけど、ただ、まあ、内容の中のですね、話、ストーリー、展開とかですね、アクションとかもめちゃくちゃガンツは面白いんで、まあ、それはそれでいいんですけど、それはそれでいいし、僕はかつて漫画を描いてた人間なんで、その難しさを分かっているんで、先まで物語の細かいところまで設定できない。ハリーポッターとかはですね、もう最終話までですね、考えて書き始めたなんてことね、よく、まあ、有名な話なんですけども、まあ、そういったものでない限りですね、あとは、四郎正宗さんなんかの、読み切りとか、読み切りじゃない、書き下ろしですかね。まあ、漫画で書き下ろしって珍しいんですけど、まあ、ほとんどないですけど、小説とかだってありますけど、漫画で書き下ろしってほとんどないですね。その漫画でない書き下ろしのものであれば、まあ、それは話は別ですけれども、そうでなかった、特に週刊漫画でですね、最初の頃の設定と、まあ、第50話、第100話ぐらいの設定っていうかな、まあ、辻褄が合わないっていうかな、それはもう仕方ないんで、これは勘弁していただきたいという感じなんです。にしてはですね、ものすごいですね、まあ、4巻と、最近の、週刊少年ジャンプの部分しか見てないんで、わからないし、もっと先に行くと、話の辻褄がちょっとおかしいなっていうのは出てくるのかもしれないけど、にしてはかなりですね、無理がないですよね。
なんかすごいな、その辺はすごいなと思うんですよ。だからそう、そういうの見ちゃうとやっぱそういうとこもすごいなって思っちゃうんですよね、作り手からしても。うん。であとですね、まあこれ第1巻を語って、第2巻を語って、第3巻を語ってでやっていこうと思ったんですけど、まあ2巻と3巻がないから今いっぺんに喋っちゃってるんですけど、だからもういろんなこと喋っちゃいますけど、多分だからこの話は第何回かに分かれると思うんですけど、 YouTube で僕が話してるこれは、ユーマが、まあお父さんを読み、ユーゴですね、クガユーゴをお父さんをですね、蘇らせようと思っていたわけですね。で、その理由としては、自分が、異世界の方で永久取り扱いですかね、と思わしき者に、殺されそうになった時に、ユーゴがですね、ブラックトリガー使って、まあ、助けてくれたんですけど、その時にユーゴが笑ってたと。自分自身が、今日はゲートから出てくるなよって言われて、おとなしくしてんだぞってお父さんに言われて、で、その言いつけを守らずにですね、外に出てですね、殺されかけたわけですね。にもかかわらずお父さん笑ってたと。なんであの時笑ってたのっていうことをですね、聞きたいということでです。まあ、それだけじゃないと思うんですけど、まあ、蘇らせようとしてたわけですね。で、これですね、途中で気づいたし、もう気づいてる方もいると思うんですけど、